チェホンマンはあくまでスタンド、まずは食いついていった。ここはシルムの経験が生きるか。腰が重い。上になったのはなんとチェホンマンだ。ショート隠れますからね。案外チェホンマン冷静というか、これがうまいんですよね。